大きい声は言いません。私は先ほど申し上げた通り、ただ言葉のあるでとか痛いでとかっていうのは力じゃないしね、大丈夫ですか、そこはしっかりやってます。さあ参りましょう、そこらも出てまいります。やーです。昨日2回ほどやりました。やー、これを音程が外れてもいいと山脇先生はおっしゃってたので、本当にそこは一発で決めたいところです。
なんだっけ、ソロ、ソロ、男性のソロ、テノールのソロが終わっ、いや、の前か。ね。だから男性のテナーのソロの前、あの、ブン、ブンってあるじゃないですか。ね。あそこのとこでペラペラっていう音がするわけですよ。ね。で、あら、私だって思うと、あ、私だって思う方は、どうぞそこは、あの、こらえてください。どういうところかって言ったら、だから、フォールゴーッ、フォールゴーッ、渡って、あ、歌ったって思って、こうやってこうやってするわけですよ。で、特にあの女性の方はしばらくないから、めくる枚数が多いですよね。だからそこはね、こらえてほしいんですよ。で、もちろん男性も、もう分かっちゃうんですわ。ね。だからもう、ミランというんですよ。ミランというか、めくらんと。あそこはものすごく、もうあの、すごく大事なとこですよ。だからあそこでペラペラって音がすると、ダメです。もうこれはね、絶対、絶対です。めったにない絶対です。あそこでは絶対、もう動いてもいかん。微動だにしちゃいかん。あそこも雰囲気バチッて決めないかんとですからお願いします。宮崎の公演を終えられて、ご出演ですね、飛んできていただきました。今日はですね、我々と一緒に歌っていただけるということで、本番だけ出ようとしている横着な。山脇先生の指導もですね、堀田さんからいろいろ